よーいスタート。落ち着け。2分58秒8。やったー、ちょっと早くなった。嬉しい。やったよ。和歌山県産小玉スイカ独り占めだって。面白い名前。うわ、美味しそう。スイカ大好き。和歌山県から来たのね。遠くからようこそ広島県へ。うまい。
一番おいしい。めっちゃ贅沢。幸せ。